この動画を見るとわかること。一つ目は、本日、ストップ高やストップ安した銘柄とその理由がわかります。三つ目は、本日、良いニュースがあった銘柄とニュース内容がわかります。今日、ストップ高となった下記の銘柄についてご紹介します。フィットイージーの株価がストップ高となりました。同社はフィットネスクラブを展開しており、最新の7月度の使用 KPI を発表しました。それによると、会員数が前年同月比で 48.5% 増の13万2000人に達しました。この順調な会員数の増加は業績の拡大に期待を持たせ、株価を押し上げる要因となりました。また、店舗数も最近の6月から4店舗増加し、現在は168店舗となっています。デジタルプラスの株価がストップ高となりました。これは、ポートが株主優待としてデジタルギフトを採用したことが背景です。デジタルギフトは、デジプラの子会社が運営するサービスで、会員登録不要で誰でも簡単に自分の欲しいギフトを自由に選べるんです。この優待により、株主は好きなギフトを選べることになり、多くの投資家が交換した結果、買いが流入しました。フュージックの株価がストップ高となりました。これは、宇宙ビジネスに必要なクラウド運用環境の構築サービス、アトモスフィアの提供開始が発表されたためです。この新サービスは、宇宙ビジネスに求められるクラウド環境を支援するもので、サイバーセキュリティ対策や多国籍チームの運用にも対応しています。フュージックは、JAXA をはじめとする宇宙関連事業者へのクラウドインフラ構築などの実績を積んできました。中村長江の株価がストップ高となりました。これは、日刊工業新聞で、2025年度にも多孔質構造材料のゼオライトの量産を始めると報じられたことが好材料として受け止められたためです。ナノサイズのゼオライト、ゼオールのパイロットプラントを稼働させ、ゼオライトを含む材料化学事業の売上高を31年3月期には10億円を目指すとのことです。今日、良いニュースのあった下記の銘柄についてご紹介します。日創プロニティが業績予想を上方修正しました。営業利益は前期比で 4.27 倍の 13.35 億円を見込んでおり、前回予想よりも 13% 引き上げられました。この好業績は、金属サンドイッチパネルやデータセンター向けの案件、タイル事業の好調が寄与しています。また、配当予想も上方修正され、期末配当は35円に設定されました。これは前回の30円からの引き上げで、前期も30円でしたが、その中に10円の記念配当が含まれていました。ブルーメームが自社株買いを発表しました。この自社株買いは、上限10万株、つまり1億円の規模で、発行済み株式総数に対する割合は約 2.8% です。取得期間は今月21日から来年の8月20日までです。この施策は、経営環境の変化に柔軟に対応するためのもので、株主還元策としても交換されています。また、株価が重要な移動平均線を上に突き抜けたことで、先高期待も広がっているため、投資家の注目が集まっています。スポーツフィールドが自社株買いを発表し、株価が急騰しています。自社株買いの上限は18万5千株、または1億円となっており、実施期間は8月21日から10月31日までです。これは株主還元の一環で、取得した自社株は M&A や役職員への株式報酬に活用することを計画しています。ステラファーマが大幅に株価を上げており、4日続伸しています。これは、酵素中性子補足療法用の薬剤ボロファランの再発悪性神経に交わすと再発髄膜腫を対象としたオーファンドラック指定を厚生労働省に申請したためです。このオーファンドラック指定は、希少疾患用の医薬品の研究開発を促進するため、指定を受けた企業には国からの研究開発費の助成などの優遇措置が与えられます。キャリアデザインセンターは、24年9月期の配当予想を期末一括で80円から90円に増額修正しました。この増配は前期の70円に対して20円の増加となります。このニュースが株価の大幅促進につながっており、投資家の期待感を高めています。メガチックスは、自社株買いを実施することで株主還元を強化する方針を発表しました。発行済み株式数の 5.6% に当たる100万株、金額にして45億円を上限に、取得期間は2024年8月21日から2025年3月31日までです。これにより、資本効率の向上を目指し、株主に利益を還元する取り組みを強化しています。トレンダーズの2025年3月期第1四半期の連結決算は非常に好調です。売上高は前年同期比 5.7% 増の 15.16 億円。営業利益は同 6.1% 増の 1.97 億円。経常利益は同 5.9% 増の 1.96 億円に達しました。また、親会社株主に帰属する四半期純利益も 0.7% 増の 1.23 億円となっています。特に、美容マーケティング領域のインフルエンサーマーケティングが好調でした。数期の業績予想も売上高が前期比 13.7% 増の 64.50 億円。営業利益は同 26.8% 増の 10.00 億円と据え置かれています。MBS が自社株買いを実施することを発表し、続伸しています。自社株買いの上限は10万株、つまり発行済み株数の 136%、または1億円となります。この取得期間は8月21日から来年5月15日までとなっており、資本効率の向上や経営環境の変化に対応した機動的な資本政策を進めるためです。
イノベーションは自社株ストック枠を設定したことで株主還元に積極的な姿勢を示しました。このストック枠は6万株、金額にして 0.90 億円で、発行済み株式総数に対する割合は 2.24% です。またグループ会社が共同で投資一任運用サービスの提供を開始したことも事業の確立や収益向上に寄与する可能性があります。 YE デジタルは25年2月期の業績予想を上方修正し、営業利益は18億円と前期比 20.9% の増加が見込まれています。この上方修正は前回予想から 12% の引き上げとなりました。また第一四半期の営業利益は前年同期比で 82.4% の増加を記録し、ビジネス DX の売上増や経費の圧縮が寄与しています。さらに年間配当も引き上げられ20円に設定されています。ビッグソフトは取引終了後に自社株買いを発表し、大幅に株価が続伸しています。自社株買いの上限は7万株、つまり発行済み株数の 1.54% または1億円までとされています。この自社株買いは事業戦略に応じた機動的な資本政策を実施するためのものです。自社株買いは株主還元の一環としても評価されることが多く、企業にとってはポジティブなニュースです。ご視聴いただきありがとうございました。ぜひ高評価、チャンネル登録、拡散を何卒よろしくお願いいたします。紹介してほしい情報などがあればぜひコメントください。